来年3月には東日本大震災が題材の NHK ドラマ絆走れ奇跡の子馬に出演します新垣結衣さん。二刀流の大活躍で北海道日本ハムファイターズを日本一に導き MVP を受賞しました大谷翔平さん。ダメだそっちは、そっちダメだ、ダメだそっちは、ダメだダメだダメだ、審査員だからダメだって、紅白の審査員はどうでした？紅白の審査員ですか？新垣結衣さんは可愛かったかどうかについてもう何十回も聞かれました。やっぱみんな聞かれます。いやもう、会った人絶対聞かれますね。可愛かったですか？いやもちろん。そりゃそうじゃないですかってみんなに言うんですけどね。いいかもしれないですね。釣り合い。僕なんて全然無理ですよ。